国民生活センターは腹筋を鍛える健康器具を使用中に部品が破損し頭を打ったという相談を受け商品を検査しました。この商品はオークローンマーケティングのワンダーコアスマートです。2015年1月から翌年の中頃まで販売されていました。検査の結果、使用を続けるとスプリングとアームをつなぐワイヤーが摩耗したり損傷したりすることが分かりました。オークローンマーケティングはこの商品を改良しましたが、該当する期間に販売された商品を使用中に異音がするなどした場合は連絡してほしいとしています。